多くの人たちが働くビルや公共工事などの建設現場。今、建設現場では高齢化や労働者の減少に伴い、労働力確保のための働き方改革が大きな課題となっています。求められるのは、労働時間の短縮に生産性の向上、そして安全な環境づくりです。その課題をサポートするのが、飛島建設グループとウィルスマートが共同開発したeスタンド。その機能を紹介します。次々と現場にやってくる作業員たち。現場に入場すると、まずは詰め所にやってきます。eスタンドの前で取り出したのがスマートフォン。画面に映し出された二次元コードをeスタンドにかざします。eスタンドは勤怠管理システムと連携しており、作業員の名前や入場時間、現場名などの情報が送られます。続いて、毎朝行われる新規入場者教育。まずは現場監督が現場の注意事項を直接指導します。次に、現場で決まっている注意事項、こちらは現場監督に代わってeスタンドがサポート。ようこそ飛島グループの現場へお越しくださいました。新規入場者教育の映像を流して行います。映像を見ていただいているので、そのうちに書類をチェックということができるようになりました。だいたい5分から10分程度時間の短縮になりました。近年増えている外国人の作業員、こちらもeスタンドがサポートします。王さん。中国人作業員の王さんです。スタンドは中国語、ベトナム語など多言語化に対応。安全教育や新規入場者教育を翻訳します。如果您感到恶心、请与上司协商、采取适当的措施。また、クラウドからオンラインで配信できるので、コストを抑え、最新の情報を提供できます。这个现场因为有了インスタンド、对外国人来说也非常容易理解。お昼、作業員たちの昼食。こちらもスタンドがサポートします。スタンドは弁当店とインターネットで接続。朝注文すると、お弁当が現場に届きます。注文はスマートフォンからでも可能で、現金のやり取りはありません。スマホ一つで、手軽に簡単に注文できるので、かなり楽かなと思ってます、ね。現場によっては、コンビニもない場所もあるので、そういう時にはこういうお弁当を注文できるシステムはかなり便利かなと思います。スタンドから注文できるのは、お弁当だけではありません。現場で必要になった工具や備品も届けてくれます。スタンドのアプリに登録すると、スマートフォンからでも注文が可能。朝頼むと、最短で昼には現場に届きます。今までは仕事を抜け出してホームセンターに買いに行ったんですけれども、スタンドのおかげで今は現場に直接届けていただけるので、すごく便利になりました。午後5時、作業が終了。退場時間も二次元コードで記録。一日を通して、スタンドは建設現場をサポートします。
イースタンドは建設現場での生産性の向上や作業の効率化など働き方改革をサポートします。安全の動画だったり新規入場教育の資料だったりを、使うことによって、時間短縮につながります。今まで我々職員が直接職人さんに説明したんですけども、そういった時間が省けるので、時短につながることができます。さらに今後は新たなサービスも加わる予定です。コストを抑えた資材の共同調達、勤怠管理や給与の支給なども行う予定です。イースタンドは今後も進化するサイネージとして展開、建設現場をサポートします。